皆さんこんにちは。生態やみやびのみなくと申します。今回はいびきとタバコの関係について話したいと思います。喫煙はいびきの大きな原因の一つになります。私はオーダーメイドの枕作っているんですけれども、喫煙者がいびきをかく確率っていうのはかなり高いかと思います。喫煙者は非喫煙者よりも睡眠時無呼吸症候群のリスクが高いという研究もあります。喫煙者がいびきをかくのは喉とか鼻の粘膜に炎症が起きやすかったりとか、あと血流が悪くなって体が酸欠状態になってちょっとね呼吸が大きくなるとか、あとタバコっていうのは口で吸うので口呼吸になりやすいとか、あと運動習慣がない人がね喫煙者には多いので、それで全体的にちょっとね血流が悪くなりやすいっていうのもあります。でいびきっていうのを軽減したいのであれば禁煙っていうのは有効になります。タバコがいびきの原因の全てではないんですけれども、試してみる価値は十分にあるかと思います。ただ禁煙することでご飯がね美味しくなってなんかいっぱい食べて太るとか、あと口が寂しくなってなんか飴などをねよく舐めるようになってなんかそう太ってしまうっていう場合があるので、それはご注意ください。受動喫煙もねいびきの原因になります。あと喫煙者がね身近に家族いたりとか喫煙所にいるようなことが多い場合は注意してください。タバコがねどうしてもやめられない人っていうのは枕のね高さを調整するっていうのも有効かと思います。そういった枕の高さをきっちりね、1ミリ単位で当店合わせているんですけれども、そうするとかなり寝ている時の気道広くなりやすいですし、いびきの軽減につながりますので、どうしてもねタバコをやめられないっていう方でいびきを軽減したいっていう場合であれば私にご相談ください。ご視聴ありがとうございました。